群馬上多摩巡り、コンプリート、リアタイヤ交換したので、皮むきしてきます。おはようございます。せっかく始めた群馬上多摩巡りですが、すっかり忘れていました。ってことで、覚えている間に、サクッと回ってコンプリートしてきます。家を出たのがちょうどお昼時でしたので、通りで見つけた大好きな台湾料理でランチにします。チョイスしたのは、唐揚げ、ラーメンセット、ドリンクバー付き、850円。そこそこな値段でそこそこな味。ですが意外と混んでました。自分的にはリピートはなしです。ランチをしたお店から目的地まではバイクで10分ほど。かなりの満腹感に襲われながら向かいます。味も値段もそこそこなのに、なんであんなに混んでたのか。今考えると、ドリンクバー狙いのお客さんが多いのかも。周りに釣られて自分も2杯おかわりしましたが、ドリンクも微妙。隣のサラリーマンは3杯目を飲み干し、さらに選んでました。カウンター席に通されると、周りが気になるおっさんです。そういえば先日ブロムのリアタイヤを交換して、本日の皮むきツーリング。ものすごくリアが軽やかです。やっぱり新しいタイヤ気分がいいです。ついでと言ってはなんですが、コミネのメッシュシートカバーも取り付けたんですが、なんだかリアが上がりすぎ。前のめりな感じが馴染めなく。リアサスペンションを調整し、いい感じになりました。ちなみに竹川の車外サスペンションつけてます。ゼロでサスペンションの調整で、味を占め。ブロムに応用。せっかく調整できるのですから活用しないと。若い頃は、体をバイクに合わせていましたが、年を取りそれにも限界を感じ、バイクを体に合わせることを覚えました。何にしても楽しく乗れるのが一番ですね。と語っているうちに目的地に到着。
目的鳥居前で拝みます。群馬神玉巡り最後の神社、高崎市にある須佐能神社。最後なので皆さんも一緒に回ったつもりでご覧ください。まずは手を清めます。初めて来た神社なので見学もします。お稲荷さんは拝んでいきます。願うはもちろん、世界平和。本命では、家族の健康。それでは目的の仏を。あ、すみません。紙玉ってあります？こちらにございます。
お願いします。500円になります。1000円ですね。500円の返しです。ありがとうございます。感じの良くない売店でした。せっかくなのでクジャク見に来ましたが、白王くん、小金ちゃん。逃がしてるか。コメントのしようがありません。暑いので腕のベンチレーション開けました。最初で最後の、スサノオ神社。そもそも神玉巡りしなければ、来ることもなかった。いでよ、ドラゴン、ギャルのパンティ、遅れ。本日の使用金額。ランチ、850円。神玉、500円。合計金額、1350円。最後までご覧いただきありがとうございます。質問、アドバイスなどあれば、よろしくお願いいたします。続く。